信ない、自分のキーボードに自信ない、持ってますよ、持ってます、じゃあ披露してくださいよ。どうすけレックスさんのじゃないさ、ありがとう、花火が飛んだりごめんね、ゼロ円か、いや良かったです、ね、いやキーボードはちょっといいです、いいです、わかりました、じゃあもうこあのちょっと実家だもんよね、キーボードあんまりちょっとまずいんだわ今ゼロ円か。でも実家に持ち込んでるんでしょ、持ち込んでる、もちろん、うん、散々やっといてまずいとおかしいでしょ。お母さんが来たわ、うん、お母さんがマザコンか、50にもなって、もちろんです、お母さんに代われやん、電話よ、逃げるんじゃねえよ、お母さんに代われやん、お母さんゼロワン君から電話、これお母さん、ゼロワン君から、お母さん、お母さんずっとありがとうね、お母さんありがとう、ゼロワン君だからこれ、ゼロワン君、お母さんに代わってよ電話、変わらない、ゼロワン君も変わらない、怖い怖い、こんばんは、こんばんは、お母さん、あ、ゼロワン、コウヘイ君、コウヘイ君です、お世話になってます、はい、元気、はい、お母さんね、はい、なんか息子さんちょっと頑固なとこないです、そうだよなんかすごい下手に喋っててもね、なんかプライドが高いのか知らないの、頑固なんですよ、あ、お父さん、お父さん、お父さん、はい、お父さんもいるの？お父さんも。お父さんも。お父さんに代わってよ。いや、お父さん代われないね、光栄くん。うん。で、キーボードやらないのね。やらないの？逃げるの？どうしたのか？何が逃げるの？だから、やるのかやらないのか、やらないのは逃げだから、配信者として。エンタメでしょ？最後、エンタメやりなよ。何をやるんだ、だキーボードゲー新年バージョンだよ、2023年バージョン、明日にしてくれんか、今やってや、もう明日に余裕かましてんな、総合1位か知らないけど、まあ、今2023年バージョンお願いしますよ、やかましいわトップ、お前この野郎、トップこの野郎、だからリスナーと喧嘩しないで、でも本当に2023年バージョンお願いしますよ、無料も投げれん、お前これ新一とかフォローしてるよ俺のこと、どちらだと話し合うといいですか、何がだよ、逃げるの、逃げてないよ、じゃあキーボードゲーに自信あるなら22000、ほなありがとうございます、あーすいません、ありがとうございます、ありがとう、2023年バージョンお願いしますよ、ワンダアンチだね、完全この方アンチかもしれない、これありがとうございます、コウヘイ君どうしたの、あのキーボードやってくれないんですよお母さん、いやいや、あのね、あんまりね、今遅い時間なんか、あ、遅い時間なんすね、そうそう、明日にしてくれんか、それは本当すいませんでした、お母さん、いいよいいよ、今年も、まあ、違うかな、今年もね、いつもあの息子さんにお世話になってて、よろしくお願いします、森山にもまだ家があるの、いや、もうないです、あ、もう売っちゃったの、お母さん詳しいですね、これ知ってますよ、だ、どれらしいぞ、お前の配信、あの、私は私あんまり配信しないけど、あなた森山でっての知ってるし、それなんで知ってるんですか、お母さん、だってうちの主人は韓国人だから、はい、だからあなたのおじいさんが韓国人、すごい詳しいじゃないですか、お母さん、お父さん、うちの主人があなたの光栄くんのおじいさん、おじいさんのこと、はい、よく知ってるみたい、お父さんも知ってくれてるんですか、お父さんがもううちと10歳違うから、今77なんだ、え、親子で見てるんです僕を、いや、見てない見てない、なんで知ってるんですか、でだからあなたが森山っていうのをうちの主人が、でお母さんもその必死に、主人はなんで知ってるの、てあなたのお父さんもおじいさんもうちの主人が知ってるんだって、俺のおじいちゃんよ、お父さん、ちょっと待って、旦那さんが知ってるってこと、まあ、お父さんか、まあそういう流れもあるんじゃない、だから同じうちの主人も森山でだから、僕のおじいちゃん知ってるの、知らない、わかんない、俺は知らない、私は違うけど、あのすいません、僕のおじいちゃんって山口県で亡くなってるんですよ、いや違う、だからあなたのお父さんも森山出身でしょ、お父さんを知ってるの、うちの、そうそう、多分ね、多分、うん、多分だから私の主人も森山出身だから、はいはいはい、うん、だから多分知ってるよとは言ってた、多分知ってる、顔が広いの旦那さん、顔は広いことはないけど、まあ昔大きく、まあもういいわ、まあ大きく土建業やってたから、大きく土建業やってたんだ、
これも盛るで、あ、盛るの。まあいいやんね。はい、ゼロワンさんごめんね、ゼロワン。そうじゃなくて、小林くんまだ。何をこんなことしてるの。はじめくんと、初めて、あ、本名。はじめくんと仲良くしてね。はじめくんと仲良くお願いします、お母さん。あとこっちこそ。余分にすいません。一回また名古屋いらっしゃいよ。いいんです、お母さんとこ行って。行っていいよ、遊びにいらっしゃい。明日行っていいです、じゃあお母さん。いや、早いって。明日いいです。今日来てもいいよ。あ、いいです。いや、まあ、じゃあちょっと明日お邪魔しますね。いや、来ない来ないいいよ。あの、お母さんキムチ作ってね、キムチ。あ？キムチ。あ、キムチも何でも作ったり。何でもいいです。あと韓国料理なら作れるから覚えた。韓国の人にね、5年間覚えた。あ、ありがとうございます。あ、確かにそうだね。げんちゃん優しい。例えば、ゼロワン君のお母さんは日本の人？はい。あ、そうなんだ。お母さんとは付き合いしてるの？いや、まあね。だけど大切に、まあ、母親を大切にしなさい。今月いくらあげたお母さんに？そうですね。ゼロはお母さんにお金いくらあげた？あげてないです。あげなかんわな。人のこと言えんわな。もう俺今日12万持ってきたら財布の中すっかりなかったぞ。あ、親孝行してるんだ。あ、それはしとる。親孝行してるんだわね。いい息子さんですね。そうね、今お母さんにあげなかんわな。だから今は。お母さんに10万でもあげれるわな。なんかお母さんがお金の管理してるんですよね。いや、そういうことは一切言わないです。ギャンブル狂いでね、お金の管理できないですもんね。息子、あなたはギャンブルしないの？そう、してるんじゃない。僕もします。インカジじゃないわ、あれ。ネットカジノとかやってたから。ネットカジノもで、お母さんがお金管理してるんですね。そういう話は一切いいです。で、1ヶ月いくらあげてるんですか、息子さんに。は反対だね、私がもらってる。あ、もらってる。で、お金の管理どういう管理してるんですか。そこまでの話はゼロワン君に言う必要ないよね。ちゃんと、そういう話。げんちゃん、いくつになったの。ペラオじゃん。げんちゃん、いくつになったんだっけ。ゼロワンさんのお母さんは生活保護とかなんか来てるけど。はい、そうです。え、本当、はい、そうです。あ、はい、自らね。それはみんな冗談だ。ストップって、もうこれブロックしようがない。まあ、音かも。そう。元ちゃんはいくつになったの？僕42ですよ。あ、42歳になったの。ね、こうちゃんいくつ？36。あ、若いんじゃん。元ちゃんも頑張って自立しないとね。自立してるじゃん、別に。うん？自立してる。自分のことちゃんとやらないとね。ほんじゃ、何、こうちゃん、学校はどこの森山で？はい、僕、森中です。あの、森東です。あ、森中なんだ。森東です。あ、そうなんだ。高校は？高校行ってないです。あ、行ってないんだ。はい、中卒です。まあ、いいじゃない。それでも今、稼いでて頑張ってるから。元ちゃんは？どこ中なの？あの、伊勢山。あ、中区ね。大須。中区の大須なんだ。うん、ほんで、うん、高校も行ったけど、ここは大学です。なんか元ちゃんが、うん、あの10代の頃すごい捕まってたって言ってたんですけど。いや、そういう話はもう一切。お母さん、ハッタリですか、これ。ハッタリじゃないよ、本当に。本当に捕まってるんだ。分かった、分かった、はいはい。何系、ピンク系ですか、お母さん。え、ピンク系の犯罪です。やるわけねえよ、そんなことは。そんなんないんだ。やるわけねえよ。喧嘩。ゼロワンは来たの？障害とか。あ、池ちゃんいらっしゃい、お疲れ。あ、池ちゃん来たの？やんちゃな息子さんだったんですね。池ちゃん久しぶり。元気ですか？あの、暖かくなったら札幌行きますから、遊びに。お母さんも行くの、札幌？お父さんに生活保護受けろ。お母さんに。徳兵衛さん、本当ですか？アルパカ合唱で終了です。お疲れ様です。アルパカ合唱で終了です。はい。お疲れね。はい。じゃあ、ちょっとね。ね。どうしたんだ、どうしたんだ、ゼロワン。リスナーとも喋ってるみたいなんで。まだね、お父さんにも生活保護でどないつけたの？いや、そんなことは。そんなことはないです。ないよ。はい、また本当、今度名古屋遊びに来てね。はい、すいません、お母さん。大丈夫なの？またね。はい、ありがとうございます。ね、はい、はい。失礼します、お母さん。いやいや、まだちょっと逃げるなよ。逃げるじゃない、もういいじゃない。言いたいことは言わせねえ。ダメだ。まだありますか？
お父さんに生活保護を受けさせた？受けろって。お母さんには、お母さんは生活保護なのか。それやしなってやらなあかんのじゃない。いや、それはないと思う。みんな言ってるだけだって。いや、お母さん生活保護を受けてるね。いや、受けてるよ、しょって聞いてるじゃん。え？そうなの？それはお母さん、まあ、いいの？複雑なんでね。自分が例えばさ、うん、やってあげた方がいいんじゃないの？それはね、育ててもらってたらね、あれだけど。まあ物心つく頃からいなかったんでね、お母さん。いや、そこら辺に関しては分からん。はい。分かんないことをね、なんで言ってくるの、源ちゃんは。産んでくれた母親だから。だからやることはやってるよ、俺は。うん、だから、自分で、なんか生活保護を受ける前は、なんか言われたらずっとお金振り込んでたよ、俺。うん。って思ってたよ、俺は。だから俺のこと言えないんじゃないの？言われたらいいねで振り込むって俺配信でもリスナーにも言ってたけど、自分でね、お母さんの意思でそうしてるんだから別にいいんじゃない、それは。送ってやらいいんじゃないのか、わからんけど。なんでそれをね、俺は源ちゃんのお母さんにもねちゃんと話してるけど、人の親のことをいちいち言ってくるの、なんで源ちゃん。ほら、二転三転するだろ。二転三転してないよ。親父のこともそうだし、お母さんのこともそうだし、なんでそんな悪く言ってくるの、俺のこと。もういい、お前もさ、口当たらないよ、もう。何がお前なの。分かったよ、はい。俺なんか言った、お母さんとか、ちゃんと礼儀よく喋ってるつもりだよ。そうだよね、しまった。なんで人の家庭環境に土足で踏み込んでくるの、源ちゃんは。あなたも踏み込んできてるじゃん。なんかリスナーのコメントを拾ってね、そんな煽ってこないでよ、いちいち。煽ってこないっていうか、リスナーさんはだって赤通常枠だから本当のこと言う人多いでしょ。いや、本当のことでもいちいち土足で踏み込んでこないでよ。多い枠だからね。だって俺と喋っててコメント拾う必要ないでしょ、いちいち。拾うよ。拾うタイプだもん。それがヘイト向けって言うんだよ。ヘイト向けってあなたよりヘイト向けだって。だから俺は配信者同士の会話の中で、うん、ね、なんか普通に対話する部分に関しては仕方ないと思ってるけど、いちいちね、その親のこととか言う必要あるの。自分の親のこと言われたら嫌でしょ、自分だって。俺さっきなんて言った、いいお母さんだねって言ってるよ、俺。うん、それはありがたいんだけど、じゃあ自分のこともだから振り返る必要じゃないですか。自分のことも振り返る、うん、どんなことですか。お母さんの件に関してだったら、ね、だってやってるかも分かんないじゃん。いや、だからだってそれだって複雑な環境があるし、育ててもらってないしね、自分で配信で30年ぶりに探しに行ったんで、俺自分で大人になって、はい、でも産んでくださったお母さんを、大切にしてください。大切にしてるからずっと振り込んでたんだよ、電話かかってくるたびに。それは俺自分の配信でやってるから。はい、お母さんを大切にしてください。できる限りね。人のこともわかんないくせにね、はい、あたかも自分だけ大切にしてるみたいなこと言ってくれない。親父のことだって、お父さんとお母さんは私は大切にして。俺がどんだけ親父のこと尊敬して好きかもわかんないだろう、お前。知りません。知らないくせにいちいち言ってくるんじゃねえよ。いちいちうちの家庭のことも土足で入ってくるね。家庭のことなんて土足で入ってないよ、俺。入ったじゃん、はいはい、お母さんと電話で挨拶してるだけだろ、普通に。ん、土足で入ってないよ、俺。普通に挨拶してるだけだよ。源ちゃんに、源ちゃんにかけたらね、源ちゃんに電話したら、お母さんが電話に出たからちゃんと挨拶してるんで、お世話になってますって。そうだよね、そうだよねってお母さんが言ってくれてるのは答えなんじゃないの、源ちゃん。俺失礼なこと言った？ちゃんと言ってないじゃん、もう山だよねってから、ね。違う、だからもうあのさ、この配信っていうのはね、例えば言ってきたことに対してはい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 言っとったらダメなのよ。何にも別に悪いこと言ってない。だから今ゼロワンが言ったことは俺にね、はっきり言うわ、ね、あなた俺のこと探ってきてるわけ、まずね、いくら漏らしてるんですかとかね、それも土足で入ってきてるわけでしょ、家庭の事情に関して。いいじゃん、本当のこと言った、ね、だから彼もそうやって逆に言ったら、だから俺がこうやってね、じゃあお母さんはね、いくらあげてるのかって言うのもおかしくないわけでしょ、話の流れとして。うん、実証そうなるでしょ。だったらゼロワンもだってそれは言うなよ。で、確定申告やるんですか。あ、税金苦しいね。ロビさん、ちょっとマルサに言ってもらっていいっす。ロビさん逃げるんすか。なんですか。
逃げてませんよ。今年はもう腹くくってますよ。はい、腹くくってる。はい、今後やっていきますよ。腹くくるっていうのはどういうことです？何がですか？腹をくくることなのかな。腹をくくる、今年からやってきます。それでいいだろ。あ、今年までやってなかったんです。お前も何年目でやったんだ。だったら何年目で始めたんだ。3年目です。去年からだろ。3年、はい。そうだろ。3年目だ。ああ、うん、今年からやるんですか。はい、おやるて。どうやってやるんです。そこまで何年細かく喋らなきゃいけないゼロは。なんで言えないの。なんで言えないんだろう。いや、お前も具体的に言ってないじゃん。ん、うん、具体的に言ってるよ、俺は。会社名がないなとか言わないじゃん。会社名関係ない。どうやって税金を納めるんですかってこと。自由でしょ、それはやり方は。自由でしょじゃなくて、やり方わかんないんじゃないの。いや、分かってます。分かってます。分かってます、はい、お母さんすいません。はい、税理士いますから。あ、税理士いるんす。あ、いますよ。お姉ちゃん会社やってるから、ちゃんとした税理士います。あ、いるんすね。はい、でお姉ちゃん一生懸命頑張ってますが、ちゃんといろは分かってますよ。じゃあ今年からやるってことで、げんちゃんさん、去年ですね、あなたも3年、3年だよね。去年やってるっていう発言を残してるんですよね、配信で。それどういうことです？はい、違いますね。ちゃんと俺は皆さんに言ってますね、これからやっていきますって。はい、はい、いや、ちゃんとやってますからってずっと言ってたから。なるよね、うん。だゼロワン、そうやって人のことをさ、少しなんかさせるところがあったらさ、腕をね、うん、ついていくことしかできないじゃん。違う違う、俺もリスナーにずっと言われ続けたから、去年やったんだよね。去年始めたんだろ。うん、配信何年目だ。3年目ね。3年じゃないの、もっとやってるよな。な、何、4年半だけど。4月で4年半だろ。4月で5年です。4年目でやったってことじゃない。なんでそうなの。何が4年目でやったってことだろ、それで。じゃあ2021年です。うん、配信始めたいつ。18年から。18年だろ。3年、18年の冬とかね。うん、4年だ。4年で始めたんだから。じゃあ3年目ですよ。3年目じゃ、4年じゃ。いいじゃん、4年だろうが、5年だろうが。ね、うん、すいません、お母さん、申し訳ないです。まあ、ちゃんとこっちはやってますので、はい、あ、わかりました、ね、いちいちしつこくすいません。友達、頑張ってください、ゼロワンさん。心配になっちゃったんで。はい、失礼します。はい、はい、さようなら。はい、急に切らないでね、げんちゃん。そしたらかけ直しちゃうからね。うん、寂しいの、なった。寂しいのかな。ねえ、はい、じゃあ寂しいのかな。いや、急にブツッとさっき電話切られたから。あ、そうなんだ、ね、すいません、お母さん。はね、そうだよね、はい。明日来るんですか、ゼロワンさん。本当に。え？来るんですか、この状況で。明日ですか。行きません。はい、お疲れ様。はい、さようなら。お母さん、また機会があったら。ね、来た時食事一緒にしましょうね。ああ、優しいお母さん、本当に。はい、ね。はい、お疲れ様、ゼロワンさん。はい、失礼します。はい、おさようなら。寂しいんですか。寂しいのかな、俺。ということですね。いや、いいお母さんだね。優しいね。つか、配信者のお母さんって結構登場するけど優しいよね。なんかあったかいよね、お母さん。よしえさんとかもね。あ、お疲れ様です。はい、電話芸やってるんですけど、はい、うん、今秀山しかもういないじゃん、養分いなくてね。なんで養分がいなくなったとこを隙を見て電話してくるの。なんかあんの。いや、だから今秀山しかいないから。で、藤沢体調悪いじゃん。うん、だからあんま誰も呼ばない、体調良くなるまで誰も呼ばない方がいいで。うん、あ、寂しいからって。なんかね、そのうん、そんな関係ない。いや、関係あるでしょ。まあまあまあ、なんで自分が一人で寂しいからって、うん、藤沢ってなんだかんだ人来たら気使ってなんか動いたりして、そういうタイプだから。気使わないよ、私気使わない。違う違う、誰か新しい人来たら気使っちゃうんだよ、藤沢。
あんたが何をおじさんってんだよ。じゃあ客観的に見てね。でしょ、客観的ですよ。うん。で、誰か呼ぶの？エキップが来るからおいでって言ってる。で、それ家に入れるの？私はね。それなんか風邪移ったりしたらどうすんの？あ？風邪移ったりして、藤沢が呼んだからって奈々ちゃんが責められたらどうするの？それはあの子がすいませんって言えばいい。どの子がすいませんって？だからそのね、あの秀ママがなんかやら、私の知らないとこでやらかしてましたって、それでいい。いやいや、そういうのやめた方がいいでしょ。そんなそうなる可能性があるなら。あんた一体何が言いたくて電話してきてんの？言いたいこと言ってるで今。体調良くなる、体調良くなるまでやめた方がいいで。体調はあんたが来ると体調悪くなるの？俺じゃなくて、お前んちじゃねえんだよ。お前って誰に言ってんの？おめえだよ、この野郎。刈り上げ、刈り上げじじいがよ。おい。おいじゃねえ、やんのかだよ。おい。やんのか、この野郎。やんのか、これ。やんのか、てめえ。あ、リング、リングで殴り合うかじゃ。あ？リングでやるかじゃ。やろうじゃねえか。お、いつやるんだ。やれんのかこれ。やってやるよ。やって、お、じゃあ、あのお前よ、準備してろこれ。準備したらいいんだな。逃げるなよじゃあ。逃げるかこれ、おめえなんか目。お、じゃあ殴り合いな、格闘技なじゃあ。お、決着つけてやるよじゃあ。やんのかこれ。お、段取りしてやるわ。お、やるこれ。くれぐれもうお前んちじゃねえからな。永住とか言って調子乗んなよこの野郎。おう、お前よ。あんま調子乗ってると言って追い出すぞこの野郎。小峠とか奈々ちゃん香典くれたとおめえねえのか。あ、香典、香典をね、自分からくれくれ言うとどうなの。あ、なんでてめえ。少しは帰ってやることやれよ。やってるか。自分で言うことじゃねえかこんなもんよ。なんだ、そんなもん一緒にね、会う機会があったら、それは気使ってやるけどね、離れた状況でよこせとかね。分かったな。あ？お前、本当に指名疎開になると分かってんの。な、何？あ、私に喧嘩売るってことは、本当指名疎開になると覚悟し。な、何？指名、何？指名疎開？何それ？プラチナプラスになったか、雪になんのこれ。俺ずっと3年間プラチナプラスだけど、お前だろ。ちょっとプラチナに、プラチナに上がったからってよ。プラチナに上がったからって調子乗ってんのこの野郎。なんだてめえこれ。おめえだよこの野郎。栄養してるだけやろ。アイスクリームばっかり食べて。やめてろ、お前ただの人間だろ。何？どのチームは誰に使ってんだよ。それで話そらさないで。プラチナ？アイスクリームばっか食って。何？メクソも、メクソも取らないし。メクソでメクソやない。なあ、ナイスなんか集めちゃってどうしたの急に。何？急にナイス、ナイスなんか集めちゃって。いいどうしたの。1000万貯めるまでいるって。でお前もやめ、ふざけんじゃねえよお前。これやる配信舐めてんのこれやる。少しはてめえの力でやれ。夢聞きもお前も同類なんだよ。出てけ早く。うるせえこら。なあ、お前夢き潰せ潰せとか言ってるけど、やってること一緒なんだぞこの野郎。よう覚えとけよ。おい、なあ。ああ、こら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 。夢きのこと言える立場じゃねえからな。夢きのこと言えるのは俺みたいに家で配信してるやつが言えるんです。永住とか言って1000万貯めるとか言ってるお前は夢き潰せ潰すとか逃げた。よし、格闘技します。段取りしちゃうよね。あ、10個あります。聞いたね、夢きのこと言えなくない。夢きリスナーはそれはちょっと悔しいと思う。あ、お疲れっす。あ、お疲れ様です。ネオさんです。はい、あのボクシングのネオさんじゃないです。ボクシングの、ボクシングネオさんってどのネオさん。あ、それ配信中ですか。配信中です、すいませんね。
あのネオさんってあの光くんと仲いいネオさんですか？違うネオさんかけてる僕。あ、違います、すいません、かけ間違えました、失礼します。違うネオさんだ、間違えちゃった。誰だよ誰だよ。あ、皆さん内装してください、よかったらすっきりした人に僕にください。あんな、うん、夢希のことばっか言ってね、ブーメラン突き刺さってるね、あんなカバよりも、はい、お下でありがとうございます。あとこの鏡餅もね、ありがとうございます。いやー、電話芸は効果的だな。ひでママに小石投げようかな、しばらく。調子乗ってない、ちょっと。ひでママさんどうなの、ひでママさん、うん、もう天下取ったみたいな感じじゃない、うん、養分とも仲良かったし、うん、俺は調子乗ってるよ、当たり前じゃん、だって調子乗ってもいいじゃん、今奈々ちゃんチート使ってないから、いいっしょ別に。誰かがバックについてるから調子乗ったわけが違うで、うん、調子乗ってるからね、さっき聞いたでしょ、別に来てあの子が謝ればいいじゃんって言ったんだよ、奈々ちゃんが謝ればいいじゃんって、なんか問題起こしたら出てけよ、うん、ねえ、しかも香典とかよこせとか言うもんなの、香典よこせって親の死をお金にしようとしてるじゃん、言うもんなの、そんな自分が。だからもう頭がお金になってるんだよ、金。もう一度ひでママにかけて、いやもういじめみたいになっちゃうから、論破したんじゃないの、まだできてない、うん、夢希に電話、いや夢希くんは番号知らないから、うん、夢希くんは何モンジョに家向かってるの、夢希くんは何してるの、三重にゴールしたんだ、ゴールしたの、ん、もう帰らないの、明日来るの、うん、もう再放送だよね、でまたゆめきくんとひでママがわーわーやるんでしょ、うん、でゆめき派とひでママ派でわーわー喧嘩するんでしょ、ゆめき行かないの、パチンコするんだ、へえ、戻らないの、あ、7日もぐごりなんだ、池袋顔出そうかな夢聞く、うん、揉まれてるからね、うん、面白そう、まあ配信映らないからね、あの、なんでかっつったら養父にもらった帽子があるんすよ、うん、養父にもらった帽子が、うん、カバそちらに入荷してくれませんか、嫌です、うん、無理だね、枠つけた、やるか戦争なあ。